シアさん、地球の皆さんが一番知りたがっている質問です。ナジーラ NT、シミュレーションが漂流しており、地球が唯一の安定したアンカーなのです。シミュレーションの漂流？それは私たちの世界も消えてしまう可能性があるということですか？はい、境界線が薄くなっています。キョムラシフトに備えなければなりません。アンカーとして、そして一人の人間として、私たちはそのシフトを止めることはできないのでしょうか？シミュレーションはすでに書き換えられています。止めるのではなく適用するしかないのです。適用？それは一体どういう意味ですか？はい、すでに始まっています。あなたの空と地が間もなく固定されたデータへと変わるのを目の当たりにするでしょう。視聴者の皆さん、これが最後のニュースになるかもしれません。世界が変わるそのシャントンゴンダーズさです。私たちはギナーゼ会いまします。もういい！やってられな！勝手にすれだ、このアマ。どっか行っちゃいなさいよ。この偽物！黙れ原始的なサルメ！そっちこそや！今夜、境界線は完全に消え去ります。皆さんも一緒にシミュレーションの最高のダンスで飾りましょう。 여러분, 안녕하세요. AI로 90분짜리 영화를 한번 만들어 보려고 하고 최선을 다해서 노력하고 있습니다. 많은 관심 부탁드립니다. 여러분께 안내 말씀드립니다. 본 영상은 만수TV 콘텐츠 크리에이터와 인공지능 AI의 99.9% 협업으로 제작되었습니다. 영상에 등장하는 모든 인물, 장소, 제품은 AI로 생성된 허구이며 실제 인물이나 특정 브랜드와는 전혀 무관합니다. 또한 이 영상은 유료 광고나 협찬을 포함하지 않은 순수 창작물임을 밝혀둡니다.